吉村です、今日はですね、お仕事終わるまでルーティンを撮ってきますのでぜひぜひご覧ください。で今日は昨日と違ってめちゃくちゃ寒くて、やっぱり温度がねガクンと下がったのもありますし、雨もねもう降ってきちゃっててだいぶ寒いです。体調管理には本当に気をつけましょう。ではね早速行ってみよう。おう、急にバーッと雨降ってきちゃってね、ゴールデンウィークずっとね天気が良かったんで最終日になって急に天気崩れたかなってところで、今日は非常に涼しいですね。で昨日もちょっとお話ししたんですけど、今ですねこんな感じでイチゴを取ったハウスっていうのは1日2日、まあ2日、中2日ぐらいでまた元通りになるぐらいイチゴってすごくなってます。でちょっとねお話しさせていただきますと、4月5月のイチゴっていうのはすごくよくなります。外気温がすごく暖かいんでね、なんでねお客様によく聞かれるんですけど、4月5月のイチゴの状況が聞かれるんですけど、イチゴもすごくなってますので4月5月にイチゴ狩り来るのも、いいかなと思います。こんな感じですごくよくなります。はい、ではですねここで恒例のイチゴ狩りクエスチョン、クエスチョンいきます。ちょっと聞きづらいんですがね、今日はねどうしようかな。よし、これだ。はい、では僕の持ってるこのイチゴは何でしょうか。ではでは当ててみてください。ちょっとね寄りますよ、寄ります。この感じね、寄ります。はい、これね、これです。これ見てください。はい、このイチゴは何でしょうか。ヒント、非常に有名なイチゴです。はい、考えてみてください。はい、ではですね今日の、答え合わせになります。はい、こちらです。とちおとめです。皆さんもねこのとちおとめ一度は聞いたことのある品種かなと思います。でとちおとめの、特徴なんですが、甘みと酸味のバランスがしっかりしています。まさにねキングオブイチゴって感じです。本当に美味しいイチゴなんでね、ぜひね食べてない方食べてみてください。ではですね、今日の動画は以上になります。今日雨降ってる中ちょっとね声が聞き取りづらかったかもしれませんがご了承ください。やっぱりね、これだけ急に雨が降ってきたりすると、昨日なんかすごく暑かったんですけどね、急に涼しくやっぱりなりますね。あと天候によって気温なんかもだいぶ、左右されるかなところで、体調管理には皆さん気をつけてください。急に暑かったり急に寒かったり、こう温度差がありますのでね、1日7粒イチゴを食べていただいて健康だけにいきましょう。ではまた明日の動画でお会いしましょう。ではまた明日。